餌を食べながらうっとりとした表情で気持ちよさそうにくつろいでいます。東かがわ市の白鳥動物園です。毎年冬になるとカピバラに温かいお風呂をプレゼントしています。体の乾燥を防いで冬を快適に過ごしてほしいとの思いが込められています。今日の東かがわ市の最高気温は 16.6 度で、平年よりも 2.5 度高く、長風呂とまではいきませんでしたが、お湯に入ったカピバラはリラックスした表情を浮かべていました。気持ちよさそう。楽しいな。リラックスしてはーってなる感じで。